仕事の内容を端的に言ってしまうともちろん、自分である誰かを生きるということなんですが、それにあたってどこか自分は何者でもなくって、何かになれるとするなら自分以外の人間になる、1割の自分が好きなことを信念を持ってやるために9割苦しむ、まず自分自身と向き合うっていうのはやっぱ非常に苦しいですね。やっぱ自分の見たくない部分だとか、みっともない部分だとか、いろんなこと全部受け止めて、自分という人間がもういかほどでもない、たかが知れているってことを改めて自分に知らしめる作業がどこかで多かったりするので、自分と自分が向き合うってことをまずしないといけない時期だとも思っていますので、そこは真摯に取り組みたいなと思っています。結構普段からミンティアを食べてるって食べてます。長いですよこれですね、ずっと。これをこうやってやって、あとも出るんですよ。上手。はい、片手で全部この凝り固まったものを一回さってリセットできるっていうか、なんかなってる時につい食べちゃってるのを出して片手で食べてる時に、なんか、まあ、清涼感とかもあって、まあいっかみたいな、なんか次に行きやすくなるというか。これやってる人いるのかな。俺でも初めて見すぐ出るんで、すっごいうまいもんね。うまい。じゃあやっていきます。はい。はい、行くよ。もうじゃあ綾乃さんを披露していただいて。はい、ありがとうございます。良い外とカットまでの間をオンにしたいので、その前後はずっとオフの状態です。僕は昔は衣装まで借りて、自宅まで衣装を持ち帰って、でその洋服を着て生活してたんですけど、まあ、いわゆるオンの状態、ずっとオンで、それは集中力が散漫する結果となったんですよ。集中力散漫しないためにはオフをいかに有意義に使うか、集中する瞬間は本当用意スタートとカットだけの間って決めてからは楽になりましたよ。激しい今の2回打ちよっしゃ。すごい単純ですけど、確実に自分はこれが好きなんだって確固たる、自分が好きだと思ったことをどんだけ愛せるか、自分がしたいと思ったことをどんだけ身を焦がすことができるかって、ただ単純にそれに尽きると思います。昔はいろいろ言ってきたんですけど、こうなんじゃない、ああなんじゃないって。でもやっぱ自分がやりたいことに愛がなかったらやっぱ続かないですし、本当それに尽きると思いますね。まず単純に自分がやっていること、もっと言ったら自分を愛してあげるっていうことから始めると、自分が望んでいることも愛してあげられると思うし、自分がやりたいことも愛してあげられると思うので、それだけでいいような気がしますけどね。僕はそれだけでやってきたので、どこか。ミンティアラブズナやりたいことに、自分の家族に、仲間に、関わっている全ての人に愛を持って向き合ってほしいと思います。自分の仕事に愛を持ち、自分の中であるクリエイティブを、自分の心に愛を灯して一緒に戦っていけたらなと思っています。大事なのは表現を諦めない、ただそれだけだと思っています。お疲れ様でした。リフレッシュするたび、人生は前を向く。ミンティア。